はい、どうも皆さん、こんにちは。TK ヒーローです。さあ、今回はですね、ウエスタンには欠かせない、この銃の紹介でございます。はい、この中に入ってるんですけどもね、取り出していきましょう。はい、せーの。はい。はい、こちら、オールドガンやウエスタンが好きな方だったらもう一発でわかるでしょう。KTW のウィンチェスター M1873 ランダルカスタムです。というわけで今回は、こちらの紹介でございます。さあ、というわけでですね、今回はこのウィンチェスター M1873 ランダルカスタムなわけなんですけども、私ね、ウィンチェスター M1873 のカービンはですね、紹介してるんですよ、過去に。ちょっと今カービンはもう奥の方にしまっちゃって出すの大変だから今出していきませんけども、過去動画にね、ありますので、興味のある方は探してみてください。まあ、そのウィンチェスター M1873 カービンの短縮モデルが、この、ウィンチェスター M1873 ランダルカスタムと呼ばれるものですね。なんでウィンチェスター M1873 ソードオフとかそういう名前じゃなくてランダルカスタムという名前なのか、その理由はですね、これ後で話そっか。こっちの紹介先にして後で話しますね。今回のこちらの銃ですね、もうほぼ新品ですね。傷が全然ない。ほんと新品状態に近いものを、知り合いから譲っていただいたものになります。まあ、なので、完全な新品ではないですね。なので、ちょっと箱とかそういうのはなかったです。それでは、こちらの銃近くでご覧いただきましょう。はい、ではまずマズルの方から行きましょうかね。まあ、通常のウィンチェスター同様ですね、マガジンチューブとこのバレル、これをですね、このバンド、まあ、このリングですね、これでこう止めてあるという形ですね。で、こちらの銃見ていただければわかるんですけども、フロントサイトありません。それに伴ってリアサイトもありません。通常のカービンモデルであれば、ここにですね、こう、立てて使うタンジェントサイトと呼ばれるものがついてるんですけども、まあこちらは、そのタンジェントサイトはついていません。ですので、もうこれは狙って撃つというよりかはもう感覚で、勘で撃つっていう感じですね。で、こっち側から見るとよくわかりますけども、アウターバレルはですね、オクタゴン、八角形になってます。まあ、このね、オクタゴンバレル、これがまたマニアにはたまらないわけですよ。通常のウィンチェスターカービンだと丸なんですよ。しかしですね、ウィンチェスターライフルとこのランダルは八角形のオクタゴンバレルが入ってます。そして、この先台の部分。まあ、ここですね、結構リアルな感じになってますけども、樹脂製です。でもこれカメラ通したりとかね、ちょっと遠くで見ると、本物の木と間違えるようなリアルさですね。で、フレーム部分です。まあ、フレーム部分は、ウィンチェスターの M1873 の特徴をよく再現してますね。こうサイドプレートがあって、そして、反対側にはね、サイドプレートと、あとローディングゲートがついてます。このエアガンのウィンチェスターは、ちょっとこっからローディングはできませんけども、実銃であればこっから4440の弾をこう一発ずつ込めていくわけですね。で、馬のサドルとかに引っ掛けとく用のスイベルリングがついてますね。このスイベルリング金属製ですので一応、まあ、そこそこの強度はあります。で、ダストカバーがついてます。で、特にエアガンとしてなんか機能があるわけではないんですけども、一応この、よいしょ。エレベーター部分。まあ、カートキャリアですかね。ここ一応動きます。こうレバーを起こすとね。このキャリアが上に上がります。このポートから見ると、よいしょ、こんな感じですね。実銃であればこの動作の時にマガジンチューブから弾薬を一発拾ってきて、で、レバーを戻すと、こうチャンバーに入っていくっていう感じですね。はい、そしてハンマー、トリガー、レバー、ストック。はい、通常のウィンチェスターと大きく違うのが、このレバーとストックですね。レバーは、この大きめのループレバーがついております。まあ、このループレバーがついておりますので、こんな感じで、回すのが非常に簡単にできますね。ちなみにこの銃を回すスピンコッキングで有名なターミネーター2、よーく見るとですね、バイクに乗ってるシーンだけこんな感じのループレバーを装着しております。まあ、興味のある方はあの映画ターミネーター2のそのバイクのシーンを見て、こう回してるシーンをね、実際に見てみてください。あの通常のレバーじゃなくてループレバーがついてます。はい、そしてストック、まあ、こちらはソードオフモデルということで、通常であればまあ結構ね、長い、こんぐらいあったかな、こうストックがついてるんですけども、これはもうカットしてあります。なのでこう肩につけて狙うとかそういう感じではもうないですね。完全に腰なめでこう狙わずに撃つっていう感じです。で、マガジンはですね、こんな感じの、チューブタイプになってます。ここに、BB 弾をこんな感じでね、詰めていきます。弾は14発入ります。でですね、 KTW は素晴らしいですよ。なんとね、予備マガジンがちゃんとついてくるんですよ。これは本当ありがたいですね。ではちょっとレバーを起こしてみましょう。ちなみに今、マガジンは入っておりません。まあこれはですね、エアコッキングなので、レバーは結構重いです。よいしょ。よいしょ。この構えた状態を崩さずに、こうコッキングするのはほぼ無理ですね。なので、こう構えの姿勢を解いて、よいしょ。こんな感じでやってあげないと、き
ついと思います。で、まあウィンチェスターといえばやっぱり皆さん回してみたいでしょね。シングルアクションアーミーとウィンチェスターは回すものですからね、回してみたいと思いますけども、この箱出しの状態で回してコッキングっていうのは無理です。はい、なのでこう回したければ、まあ、特に意味はないですけどもね、もうコッキングしてからこうちょっとカッコつけでね、こんな感じでやる感じですね。まあこちら本体はですね、金属製で結構ガッチリしてるんですけども、まあやっぱりこのスピンコッキング、正しい使い方ではないので、壊れるリスクはあります。なので、本当に自己責任でね、壊れちゃっても、まあ直せるよとかそういう方だけやってください。壊れちゃっても私は知りません。さあ、それでは、こちら打ってみたいと思います。さあ、それではね、打ってみましょうか。マガジンを、このマガジンチューブのね、ところに装填します。で、コッキング。よいしょ。では、打ちます。これほんとサイトがないからね、ちょっと狙いづらいんですけども。おぉ。やっぱ。よいしょ。ちょっとトリガーも重いですね。でも、飛びはなかなかいいですよ。やっぱりこのレバーがでかいんでコッキングも楽ですね。このカービンモデルのちっちゃいレバーだとね、結構大変なんですよ。けどこのでかいんで、よいしょ、コッキングはまあまあ楽ですね。お、なくなった。で、ここが大事です。ここちょっとよく見といてください。こう普通に構えて弾が出なくなって、ああ、弾なくなったと思って、安全だと思わないでください。この銃はちょっと特徴がありまして、2発ほど弾が中に残ります。なので、完全に打ち切りたければ、こう本体逆さまにして、よいしょ。コッキングして、撃ってください。よいしょ。うん、これでなくなったな。で、打ち終わったらマガジンを抜きますと。まあこんな感じですね。はい、今打ちましたけども、やっぱね、コッキングは重いです。重いですけども、このやっぱでかいんでね、若干コッキングしやすいかなっていう感じですね。で、あとは、こう、トリガーがですね、結構重いです。今のこう、ガスブローバックとか電動ガンに慣れてると、なんだこれはっていうレベルでね、硬いです。で、これも、もう構造上仕方がないんですよ。なんか、以前動画で言った気がしますけども、ここでトリガー引いて、でですね、ピストンがあんのが、ここなんですよ。このフレームより前。どういうことかっていうと、ここでトリガーで引いて、ここにあるシーハーを切ってるんで、こんだけ長いんですよ。もうほんと20センチぐらいあんのかな、下手したら。そのぐらいあるんで、やっぱこう力のね、伝達効率があんまり良くないんですね。だからこうちょっとめちゃくちゃ硬いんです。まあこれはもう仕方がないです。で、まあサイトもね、これついてないので狙いはつけづらいですけども、この銃はもう狙ってね、こう精密に狙って撃つとかじゃなくて、もう大体でね、こう狙って、バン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 撃っていくもんだと思いますので、まあ、遠距離用じゃなくてね、こう近距離用と割り切って使うと、まあ楽しいのかななんて思います。まあでも一番はね、やっぱこのレバーアクションが楽しい。これにつきますよ。もう今となってはね、こう一発ずつこんなレバーを起こしてなんてめんどくさいかもしんないですけども、これがね、楽しいわけですよ。ボルトアクションのライフルとか楽しいじゃないですか。こう一発撃つごとにボルトを起こしてってさ。ショットガンもそうですよね。一発撃つごとにガシャってこうフォアエンド引くとか楽しいじゃないですか。やっぱこういうマニュアルアクションって。その中でもね、こう、レバーアクションっていうのはかなり独特なんで、これはね、結構楽しいですよ。銃が好きな方なら一度は体験していただきたい機構かな、なんていうふうに思います。さあ、それではですね、ここからは、毎度恒例、どうでもいい雑談になります。今回はね、このランダルカスタム、なんでランダルカスタムなのかっていうね、ことについてちょっと語っていこうかななんて思います。まあ、知ってる方はもう知ってるよって話だとは思いますけども、昔ですね、アメリカのドラマで、拳銃無宿っていうね、ドラマがあったんですよ。で、そのドラマの中で、こう、スティーブ・マックイーン演じる主人公がですね、この、こう、ソードオフされたウィンチェスター持ってたんですよ。あれは確かでもね、ウィンチェスター M73 じゃなくて M92 だったんですよ。まあだから一番その、プロップに近いのであれば、マルシンのね、ウィンチェスター M92 の
こう総豆腐の方なんですけども、まあその総豆腐されたウィンチェスターのことがね、こうランダルカスタムなんて呼ばれるようになったわけですよ。まあ向こうのアメリカとかだとランダルカスタムじゃなくてメアーズレッグって名前で売ってんのかな。まあとにかくね、その映画の中で、映画じゃドラマの中でか、総豆腐されたウィンチェスター M92 が出てきてランダルカスタムっていう名前で広まってったわけですね。で、今回のこれは M73 の総豆腐カスタムなんですけども、まあ一応ランダルカスタムっていう名前で、売ってるわけなんです。なので厳密に言うと、こうドラマで出てきたのモデルとはちょっと違うんですけども、まあ一応ウィンチェスターのね、短縮モデルってことで、こう、わかりやすくするためでしょうかね。わかりやすくするために、ランダルカスタムって名前がついたんだと思います。で、ちなみになんですけども、この名前の由来からは全くずれるんですけども、皆さん、バイオハザード3ってやったことありますか？まあ、俺大好きなゲームなんですけどもね、バイオハザード3。で、その中で、こう、ライトモードじゃなくて、簡単なイージーモードじゃなくて、ヘビーモードと呼ばれる、まあ、ノーマルモードもしくはハードモードに値するのかな。まあ、そういうゲームモードがあるんですけども、そっちでやると、ボスキャラを倒した時にアイテムを落とすんですよ。で、そのアイテムを組み合わせて、こう、カスタムショットガン、M37 っていうのが手に入るんですね。まあ、ゲームやったことある方はね、もうお分かりだと思いますけども、そう、ウエスタンカスタム M37 っていうカスタムショットガンが手に入るんですよ。で、どんな銃なのかと思って、アイコン見ると、で、どんな銃かと思って見ると、これなんですよ。なんで M73 を M37 って名前にしたのかよくわかんないんですけども、これ本来ね、4440口径なんですけども、そのゲームの中では、なんと12ゲージでね、出てくるっていう、まあ、なんともとんでもない銃なわけなんですけども、まあ、興味がある方いたら見てください。本当はこの総豆腐のウィンチェスター M73 にこの、ループレバーがついた状態で出てきますので、もう本当にこのバイオハザード3仕様と言っても過言ではない感じですね。と、まあ、ちょっと、どうでもいい雑談でございました。さあ、というわけでございましてですね、今回はこちら、KTW のウィンチェスター M1873 ランダルカスタムの紹介でございました。まあこちらですね、短くて非常に取り回しのいいウィンチェスターということで、まあインドアとかだったらね、結構活躍できるんじゃないですかね。まあただその代わり相談数が14発と少ないので、まあそれなりにこう、プレイスキルは求められるかと思いますけども、あとこれコッキング硬いんでね、あんまり連続は連射はできないので、これちょっと上級者向けかなって気がしますけども。まあでもほんと取り回しは非常にいいので、インドアフィールドとかだったら全然戦えるんじゃないかななんて思います。まあこの KDW のウィンチェスターちょうどね8月に再販売するみたいなので、なので、欲しい方はですね、こうお早めに購入することをお勧めしますけども、値上がりしますね。ウィンチェスターね、カービンの方ね、カービンの方がもう再販予定立ってるんですけども、従来のね、29,800円から39,800円に値上げするみたいです。その代わり仕上げが、このちょっとね、灰色の表面仕上げじゃなくて、こう黒染め仕様。もう完全なブラックになるみたいです。なので、まあ結構見た目はかっこいいんですけどね。ただ、まあ値上がりしての再登場という感じになります。まあでもほんと先ほども言いましたけども、こうエアガンでね、レバーアクションで撃てるっていうのはね、非常に楽しいので、まあぜひ一度は、こう皆さんにね、手にしていただきたい、というか、撃ってみていただきたい銃かな、なんて思います。まあ、そんな感じで、今回はウィンチェスター M1873 ランダルカスタムの紹介でした。それでは、じゃあね。